じゃあまず普通声でいきますか。おいしくなーれ、もえもえキュン。音入ってる。ウェーイ。音入ってるね。よし。はい。お久しぶりです。グレイです。実は僕、だいぶ前からツイッターでマシュマロを募集しておりまして、ありがたいことにたくさん質問いただけたので紹介していこうと思います。いやー、なんか僕の中でマシュマロ配信やってる人って、ベテランの人とか、人気者のイメージがある。いや、これやってることベテラン配信者っぽくね？イエーイ。それじゃあ、記念するべき1通目の質問。こちらです。好きな食べ物と飲み物とお菓子なんですか？絵文字すご。おい多いな。この質問くれたの予想やけど JK っぽいな。多分陽キャでスクールカースト一軍女子って感じがする。偏見やけど。好きな食べ物はたこ焼き、あとピザやスパゲッティなどのイタリアン料理、チャーハンや唐揚げ、餃子、肉まんなどの中華料理が好き。好きな飲み物はアージェル、いちごオレ、抹茶、ミルクティー。ミルクティーはね、午後の紅茶が好き。好きなお菓子はブラックサンダーとしっとりチョコ系だよ。では次の質問。スマホの機種は iPhone ですか？ Android ですか？ iPhone です。では次の質問。デリシャス。僕はね、あんま TikTok とかインスタとか見えひんからなんとなくしか知らないんやけど、美味しいやみ、感謝、またいっぱい食べたいな。デリシャハッピースマイルみたいな感じやった気がする。間違えてたらごめんなさい。では次の質問。これかわいいよね。倍納金手袋。いや、かわいいけど、何これ？猫かな？胴体長すぎんか？猫ってこんな胴体長いのおったっけ？ちなみにこの納金手袋ってのは僕のお友達です。では次の質問。シャンプーは何使ってるの？何使ってたっけ？サクセスリンスのいらない薬用シャンプー。頭スースーするやつ。あれを使っております。では次の質問。もし何か一つ夢が叶おうとすれば。夢か。エクスカリバー抜きたい。皆さんエクスカリバーって何かご存知ですか？アーサー王伝説に出てくる岩にぶっ刺さってて、本物の勇者しか抜けない剣の名前をエクスカリバーって言うんですけど、あれちょっといっぺん触ってみたいね。日本に存在するらしいです。では次の質問。硬水派？軟水派？ちょっと待って。ただいま。今ちょうど家に2本あったんで飲み比べ行ってきました。僕は軟水派です。いやでもね、やっぱね、違いあんま分かんなかったんだけど、軟水の方がまろやかっていうかさっぱりしてたから僕は軟水の方が好き。では次の質問。痛いツイートをしてください。痛いツイート。今パッと思いついたやつで富士山食べたい。よっしゃ、これで GO。 では次の質問。好きな子いますか？これリアルで？いません。僕ちょっと女性恐怖症なとこあるから、そんな嫌いとか近づくなっ
って感じじゃないんだけど、手つなげるし、お話とかも全然できるけど、それ以上はやっぱ無理かな。いや、大事なことやからもう一回言うけど、嫌いなんじゃないんよな。怖いんだよね。その人によって性格よりきり、そんな女の人みんながみんな悪いっていうわけではないんだろうけど、それでも僕はやっぱ怖いなって思う。だから多分好きな子はいないかな。好きなゲームは何ですか？これね、初配信の時も言いました。僕はすっごいマイクラが好きなんですよ。マインクラフト。朝起きたらすぐマイクラ。昼もご飯食べながらマイクラ。夜寝る前もちょっとだけマイクラする。一日中ぶっ通しでマイクラやってたこともある。そんぐらい好きなんですよ。現実、リアルでさ、お城とか神社とか、なんかすごい形が変。いや、芸術的な建物とか銅像とか見たらさ、なんかマイクラのクォーツブロックで再現できそうだなとか、なんかここはあのブロック使えそうだなとか考えちゃう。もう癖なんよね。マイクラの魅力は自分で建物とか作ったりするのも楽しいし、あと洞窟行ったらいろいろレアなものゲットできるし、僕はすごい迷子になる人やから、方向感覚がガバガバやからあんま行かないんだけど、他にもなんかいっぱいあるんだよな、マイクラの魅力。モブとか花とか可愛かったり綺麗だったり。僕のおすすめ？マイクラも本当に何でもおもろいからおすすめ迷うな。僕のおすすめね、ハードとかハードコアでサバイバル。もうハードコアとかでね、エンドラ討伐とかすごいおすすめよ。僕はやったことないけど。ハードはね、マインクラフトの厳しさっていうのを知れんのがいい。マイクラすっごい厳しいからね、あの世界。いや、ド M じゃないよ、僕は。ド M じゃないよ。では、次の質問。写真はいつもどの太さを使ってますか？写真ね、あった。ちょっと待って。なんだこれ。文字が消えてて読めん。それにするか。僕が普段使いしたのは 0.9 です。 0.9×60 ミリで、ついでに濃さは B だね。太いか？いや、僕ね、あれよ、僕目線からすると 0.3 とか 0.5 とか使っとる人おるでしょ？平均が 0.5 なん？マジか。マジなのか。いや、でもね、0.3 とね、0.5 ね、細すぎん？僕一回使ったことあるんやけどさ、それなんか、なんて言うんだろう。一文字も書かれへんかったよ。もう紙にシャーペンの先っぽつけた瞬間、パキッ！すぐ折れちゃう。いや、ほんとに一文字も書かれへんかった。あんな細いのでどうやって書くんやろな。使える人すごすぎん？すごいと思うわ。では次の質問。身長何センチですか？169。そう、169。あと1センチ欲しいな。あと1センチあったら、キュリー170。僕ね、クラス替えする前までは、クラスの中で一番背高かった。背の順で並んでって言われた時は、
一番後ろやった。けどね、なんか学年変わったらね、もう2人ぐらいに抜かされて、びっくりした。今までは僕が一番背でかかったのに、悔しいなーって思うけど、まあ同時にすごいなーとも思った。いや、やっぱ悔しいんやけどね。その2人はマジで身長でかいんよ。もう僕より頭一つ分ぐらい高い。まあ僕も背の順は3番目。ちゃんと後ろの方はキープしてるんで。いや、もうちょっと身長伸びてほしいなーって思う。では次の質問。歯ブラシの色は何色ですか？青色です。では次の質問。好きな筋肉は大腿四頭筋。多分太ももの筋肉やと思うんやけど、いやちょっと待ってよ。ここはもう間違った知識を言ったらちょっとやばいと思うから、僕もちょっと自信ないし調べよう。Hey Google、大腿四頭筋って何？ウィキペディアでいっか。大腿四頭筋、下半身の筋肉のうち大腿骨につながる筋肉である。大腿筋のうち大腿骨を挟み四方に存在する筋肉の総称である。全身の筋肉の中で最も強くて大きい筋肉である。あらゆるスポーツ、特に跳躍系の種目では重要視される筋肉の一つである。鍛えるのが比較的容易な部類の筋肉でもあり、あらゆる種類のスクワット、レッグエクステンション、レッグプレスマシンを使ったレッグプレスなどで効果的な鍛錬が可能である。それでいて鍛えたことで疲れにくい体になるなど、トレーニング効果も高い。だそうです。ありがとう、ウィキペディア。困ったことってありますか？いや、あるよ。僕も一応人間だもん。いや、僕はね、普通の人と比べて感情の起伏が小さい。まあ小さいというか、全部どうでもいいっていうか、特に何も思わないタイプの人間なんですけど、そう思えばあんまりないかもな。ないな。いや、あったわ。一個だけ。最近あった。僕の困りごと、それはね、よくキャッチに合うこと。街とか、駅前とか、デパートとかで、まあ、いろんな場所で、パンフレットとか、ティッシュとか配ってたり、アンケートをお願いしますって言ってるあれを僕はキャッチって呼んでるんやけど、僕結構それに引っかかるんよ。さっきも言った通り僕身長高いから大人によく間違われんねん。だからしょっちゅうキャッチに合うねん。そんなんすぐ断ったり無視したらええって思うねんけど、僕の性格上むずいんよな。ちょっとすいませんとか言われたら足止めても、つい最近、いや昨日あったことなんやけど、ショッピングモールを歩いとったらクレジットカード作りませんかってキャッチにあってさ、クレジットカードのメリットとかめっちゃ説明されて、あったら便利ですよとか、映画安くなりますよみたいな。でその後に店員さんがさ、契約しますかって聞いてくれたの。でそこで僕が未成年やからできないと思いますって言ったの。そしたらそのお店の人が、すいません大変失礼しましたって謝ってくれてん。もしさ、お店の人が契約しますかって聞かずに、まずは本店へどうぞみたいにグイグイ来るタイプの人やったらちょっとやばかったかもね。
僕未成年とか契約できないとか言いにくいって思っちゃうタイプやし、そんなバーって説明されたら口を挟めないっていうかそう、僕流されやすいねん。まあ今出したのはクレジットカードの例やねんけど、他にもいろいろ声かけられちゃうんだよね。ジム入りませんかとか、当店セール中ですとか、ネイルサロンエステどうですかとか、もうこれに関してはもう性別間違われてる気がするんだけど、他にもさ、宝石のネックレスいかがですかみたいな。これちょっと困るね。僕お金ないもん。あと選挙とか、何かの団体の署名お願いしますとかさ、これは困るね。大人の闇見えちゃう感じ？いや、僕はまだ見てない。大人って大変なんだろうなっていうのは分かった。大変なんだろうな。何の話してたっけ？要するに、僕は見た目が大人やからよくキャッチに合うんやけど、流されやすいし断りにくい性格やから、それが困んねんな。キャッチに合うのめっちゃ困る。しかもさ、めっちゃ丁寧にさ説明してくれるのに買えへんっていうの申し訳なさすぎるやろ。大人に間違われているのではなく老け顔なのでは？失礼な。僕まだ10代やぞ。まあキャッチの人もキャッチの人で大変なんやろな。僕の両親営業経験あるんすよ。で、2人に聞いた話やと、自分より偉い地位の社長さん、部長さんかながノルマ、我が社の製品、サービスを何ヶ月でこれくらい売りなさいよっていう目標を出すんだよね。で、その目標が達成できないとお給料が減っちゃったりするんだよね。いや、これ大人の闇じゃね？見えちゃったよ今。見えちゃった。今配信見てくれてる大人の皆さん、お仕事頑張ってください。では次の質問。床ドン派？壁ドン派？いやー、相手が女の子と仮定してするんやったら壁ドン？されるんやったら床ドン。理由説明しなきゃダメ。床ドンやったらあれじゃない？押し倒した時に頭ぶつけちゃうんじゃない？するんやったらの話ね。そう、柔道経験者とかでもない限り急に押し倒されたら頭ぶつけてまう。床に頭ぶつけてまうやないですか。ロマンチックどころか下手したら怖いですよ。大事故ですよ。一大事ですよ。そやから僕はするんやったらね、あんまり怪我しないでしょう。怪我しにくいでしょう。壁ドンかな。でも僕身長高いから、そっか、確かに身長高いから圧かけてまうかもしれへんな。まあ怪我させてまうよりマシか。せやから僕するんやったら壁ドン、されるんやったら床ドン派ですね。では次の質問。普通声と女声で美味しくなあれ、萌え萌えキュンって言ってください。なぜ？じゃあまず普通声でいきますか。美味しくなあれ、萌え萌えキュン。いやさ、これさ、僕まだ初配信始めて4回目なんだよね。4回目。やばくない？ 4 回目にしてこいつやばいやつっていう印象を持たれそうで怖いよ。先に言っときます。これは質問なんで、僕はやばいやつではありません。女声ってなんだ？高い声でってことか？いけるか？難しいな。失礼。意外に難しいぞこれ。美味しくなーれ、萌え萌えキュン。気持ち悪い。もうマジで二度とやだね。
もうマジで二度とやらねえから。黒歴史だ。黒歴史だ。キモすぎる。では次の質問です。お風呂の時、どこから洗う？僕は頭から洗います。頭。では次の質問。どこに住んでるの？どこに住んでるの？言ってもいいかな？まあ、さっきから出てるであろう。このバリバリの関西弁で大体わかると思うんですけど、初配信の時にも言ってたな。僕は大阪住みです。大阪に住んでおります。大阪府のアベノハルカスの近く。結構いいとこですよ。電車とかのアクセスがすごいいい。まあ僕は引きこもりなんで、あんまりその電車とかのアクセスがいいっていう恩恵は受けてないんですけど、電車よく使う人は、人にとってはいいんじゃないかな。便利。アベノハルカスの近くです。では、次の質問。最近あったやらかしたなぁと思うことは、やらかしたなぁか。いや、さっきの萌え萌えキュンもだいぶやらかしではあるが、あるね。最近あったやらかしたなぁって思うこと。あるあるある。実は僕、このチャコールグレイっていう配信者として活動を始める1ヶ月前ぐらいに、今のツイッターアカウント、X か。でも僕はツイッターっていう、ツイッター派だ。なんで X って呼ばないの？別に呼んでもいいけどさ、一文字間違えれば放送事故なるじゃん。放送事故なるじゃん。ちなみにうちの家族はみんなツイッターっていう。今のツイッターアカウントね、作ってて、名前とアイコンも今と同じやつね。で、それを作った目的は、グレイとして活動するためだったの、最初は。ちょっと話変わります。今アイコンと名前が一緒のアカウントを作ったっていうことは覚えといて。ちょっと話変わるんだけど、ハムスターが好きなメガネかけてる女の子のお友達ができまして、珍しい。っていうか僕がお友達を作ることがまず珍しくて、でしかも苦手って言ってた女の子のお友達、もうこれはもうレアでしょ。レアなんですよ、僕にとっては。はい。で、その子をハムちゃん、仮の名前ねって呼ぶことにするわ。ハムちゃんはめちゃくちゃ絵がうまいんよ、イラスト。で、僕はその絵が好きやねん。で、ハムちゃんはそのツイッターで創作イラストを上げとって、で、僕はそれ見たかったから、ツイッターフォローしてもって聞いたんよ。聞いたの、僕が。で、その流れで相互フォローすることになったんやけど、僕のアカウントグレーのままやったよね。そう、配信用のアカウントの何がやばいって、普通にグレーとしてのツイートもやってるし、配信始めたら通知飛ぶし、罰ゲームやイタツイもやってたし、配信者やってるってバレちゃうわけなんですよ。だからそのことはバラしたくなかったから、僕はリア友とツイッターの交換はしないって決めてたんだけどね。だって惹かれるくない？陰キャの僕がさ、目悪くないのにメガネかけてて、前髪伸ばしてて、いつも本を抱えて教室でさ、
隅っこ暮らし、教室の端っこで隅っこ暮らししてるようなやつがさ、こういうツイキャスとか YouTube とかツイッチとかでヤッホーフーとか言ってたらびっくりしない？この人あいつか？この人あいつかみたいななるやん。そう、新しくできた貴重なお友達だったから惹かれたくなかったんだよ。そう、でも僕そんなことすっかり忘れてて、でスマホ出してツイッター開いて、その時に思い出したんだよね。あ、これ配信赤やん。でやっぱり断ろうかなって思ったの。でも最初にフォローしていいって聞いたの僕やから断れんくて、ごめん、やっぱなんでもないって言えばよかったんだけどね。断れなかった。同じ場所におったっていうか一緒に帰ってた脳筋手袋とハムちゃんと相互フォローし合いました。そう、だから2人には僕が配信者ってバレてます。もうバレてる。でもハムちゃんにははっきりと僕配信者って言ってない。だから変な投稿ばっかしてんなこいつって思われてんのかもしれないね。逆に脳筋手袋は配信者って知ってる？そう、脳筋手袋どこ行ったっけ？どれだっけ？これだ。そう、これもらったんだよね、この質問。脳筋手袋に。そう、だからでも脳筋手袋はもう知ってんね、僕が配信者って。もうバラしたもん。もうバラした。あと関係ないけど、女性苦手っていうことや、僕が他の人とちょっと違うっていうことも、感情の起伏が小さいってことも、あと自分の名字が嫌いだっていうことも、いろいろ言っておいてある。友達としてちょっと知っといてほしかったからね。ハムちゃんはともかくこの脳筋手袋は口が硬いイメージがない。ちょっと失礼やけど、口が硬いイメージがなくて、ちょっと心配やねんけど、まあいい人なんで、さすがに関係ない人に広めたり、バカにしてくる感じはないでしょうって信じてます。そう、確かにね、配信用アカウントじゃなくてまた別のアカウント、グレイの中の人の裏アカみたいなのを作ればよかったんだけど、僕はアカウントの作り方を知らなかったんだ。もうツイッターではずっと、ツイッター上ではグレイとして生きるって決めてたんだ。2人に配信者バレしたこと、これはやらかしたなと思うこと、これですね。2人はいい人なんで、本当にいい人だから悪意を持って広めたりとかはしないと思うって信じてる。では次の質問。ちょっとした自慢話ください。自慢か。特に自慢はないんが、自慢か。次の花粉持ちやったんですけど、治りました。治った。僕インドア派なんですけど、なんか珍しく外出ようみたいななってた時期があって、ピクニックしに行ったんですよ。木の下でご飯食べたり昼寝とかしたりするお花見的なで、弁当食ったり昼寝したりしてた場所がその杉の木の下やったんです。そう、
そしたらなんか杉の木の花粉を大量に吸い込みすぎたせいか、その下でずっと過ごしてたせいなのか、治りましたね。なんか食療法的な。杉アレルギー持ってて、毎年やばいよ、毎年しんどいよっていう人は、ぜひ杉の木の下でピクニックしてみてください。おすすめはしません。おすすめしません。ちなみに僕、杉は治ったんですけど、ヒノキはまだ治ってないんで、花粉の時期は地獄です。これラストじゃん。ラストの質問やったよ。ラストの質問やったね。終わっちゃったよ。質問全部読み終わりました。いや、やばい質問多かったね。クソ窓でも何でもいいから送ってって言ったらほんまに来たんやけど。おもろいな。ほんまにおもろかった。もう一回マシュマロ配信やりたいんで、クソ窓何かの質問、恋愛相談など、いろいろ募集します。もう話すことはなくなった。結構喋ったんちゃいます僕。いや、前回の配信の時よりかは音楽もついたし、あんま間空けずに喋れたし、前の配信の時よりパワーアップしてるんちゃいます？よし、じゃあ今日はもう終わろうかな。マシュマロもまたいっぱい溜まったらもう一回配信やろう。それでは、もうそろそろ配信切ろうかな。待って、あと4分で1時間。すげえ。めっちゃ喋ってんじゃん、僕。いや、あと4分喋りたいな。でもあと4分も喋れる元気ないや。さあ、よし。OK。それでは、ちょっと待って。この声ええなとか、なんやこいつ変人やなとか、面白いなって思ったら、フォロー、あとチャンネル登録、YouTube のね、チャンネル登録、お願いします。それでは次の配信で会いましょう。お疲れ。